今回ですけども、はい、ちょっと笹毛さんが、はい、なんかもうポケモンカードをようやく購入したみたいで、おお、なんか1ヶ月間ぐらいね、はい、吟味してたんですよね、笹毛さん。そうですね、マジで俺その様子は本当にこの大丈夫かなと思ってて、なんでいやいや、もうちょっと異常者の動きなんですよ。毎朝、毎晩、うん、中毒者であのスニーカーダンク、はい、値段を調べて、はい、安い高いとか言って、でなんか値段交渉して何度やるんだろうって思って、ようやくめちゃくちゃ粘着しましたからね。ようやく購入したらしくて、はい、で今回それが届いたんですよね。届きました。でまだ見てないと。まだ見てないっす。で僕は何買ったか知ってないんですよ。はい、うん、ちょっとそれを今回ね、開封してみようということで。いいですか、まあ、やっぱネットで買ったのなんで、はい、動画撮った方がいいって言うじゃないですか、最終利用品とかも含めて。あ、状態がね、もうこれも一石二鳥です、僕にとっては。確かに確かに、はい、まあ、動画にもなったし、動画にもなったし、まあ、やっぱこのハッピーをみんなにお届けしたいなっていう。しかもこれ結構高いんですよね。いやまあそれはねすごい嬉しそうな顔してるな、佐々木さん。それはまあいいじゃないですか。もうポケガーってもうそんなね、まあ、夢と希望が詰まってますから。いきますよ、はい、もう正直じゃあ、まあ、高いです。はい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 、そして僕人生最高額の買い物です。今までで一番高いです。やば、生きてて自分で買ったもので。ほんと高いねそれ、はい、ちなみにその次は何なんですか。これの次、その次とかなんだろうな。あんま覚えてないけど、もう全然もう日にならないぐらいなんで思い出せないぐらいです。じゃあやばいな。あんまり高級品買ったことないんで、まあ、買わないですよね普通に生活したら、はい、いいですか、はい、はい、もう行っちゃってください。状態とか見てないわけですもんね。見てないっす。そう、画像とかでは見てるかもしれないです。画像ではもうほんと穴開くぐらいみたいな画面が、まあ、いつも車乗ってもやっぱ再三で助手席座るから、うん、携帯の画面が、まあ、目に入っちゃうじゃないですか、うん、絶対スニダン見てるんですよ。見んなよ人の携帯を。じゃあ目に入るんですよ、前向いた時に。うわ、スニダンが昭和の漫画読んでる。確かにどんな感じが入っちゃうな。寿司のショーだね。いきます。うお、うら、Thank you. Thank you. こちらこそ。うわ、めっちゃ厳重。いや、そんなにいや、スニダンって他の何枚も買ったことあるんですけど、だいたいもっとこう薄いやつで来るんですよ。へ、このでかい箱ないんですよ。もう初めて見た、こんなでかいカード。どこ行っちゃうんだ。いや、結構厳重よ、これ。おー、来た。おー、やべー。1枚、1枚で。やべー。あれあれ1枚で、1枚です。まあまあもちろんあの PSA10 です。これはやばい金額してると、はい、しかも鑑定されてますからね、はい、うわ、 うわ、もう見えちゃった。見えるかな。まあこれ、あーあああ相当高いの買ってる。うわ、もうじゃあ行きましょうか。笹毛さんがそこに手を出すのかっていうことですね。うわ、出た、来ました、ドーン、来た、やばー、ガンバリーレ、ガンバリーレです。うわー、すげー、見せてんの。やっぱりこうヒカル君がめっちゃ集めてるじゃないですか、はい、まあまあよく、まあ、見るじゃん僕ら。確かに、やっぱあれを自分のものを1枚持ちたいっていう気持ち出ないですか、みんなは。まあ、ね、出ないですか。あんだけ近くに見させられてね。うん、出ないですか名人は。え、これ、え、びっくりした、入れ物がすごい、入れ物すごいぞ。二重のケースみたいなの入ってる、はい、ちょっとマジで状態見させて。確かにね。本当にそこ一番見たかったわけですもんね。どうす、え、待って、めちゃくちゃ綺麗。マジで、え、ちょっと100一回チェックしてほしい。ちょっと見せてください。え、めちゃくちゃ綺麗。本当かな。マジマジマジ。おー、でも確かに綺麗ですね、パッと見がもう。おー、これやばいぞ。マジっすか。うん、うわ、もう確かに綺麗ですね。よっしゃなんか賭けに勝ったみたいな。あ、ぶっちゃけギャンブル。おい、ちょっと待って、お待てよ、それは本当力尽くすぞ。え、ちょっと、ほんと返してこれは。だってこれ、一応スニダンって、はい、あのカードの鑑定があるんですよ、うん、だからスニダンで印ついてますね、スニダンのマーク。そうなんです、これがあの認定されたらこうついてくるんですけど、はいはいはい、これカードの鑑定で傷がついてたりすると、あの傷ついてますって返却できるんですよ。めっちゃ便利ですね。そうです。でも一応それでもあの怖いじゃないですか、はい、これめっちゃ綺麗だわ。マジでめちゃくちゃ綺麗。ちなみに値段は確かにこれ値段とかいるんすか、動画内で。いるでしょ。まあまあまあ、マックス時だって1000万とか言ってたじゃないですか。言ってました、マックス1000万言ってます。まあだいぶ僕はあの下がってずっと狙い狙って買ったんで、はい、あの670万とか、はい、うん、おー、でも高え。今もっと高いですもんね。もうちょっと高いのかな、わかんないです。今も最近見てないんですか。最近、はい、見てる。あ、見てる。
でもなんかなくなりました、もう600万円台は。ええー、はい、いやでもこれやっぱ自分のものってなったらめちゃくちゃ嬉しいよ。確かにね、えぐい。670万の買い物ってやばいですもんね。えでもなくないですか、普通の人で670万の買い物したことって。車ですよ、やるとしても。車もだって670万の車って結構高級車じゃないですか。アルファードとか買います、ね、なんか大体、まあ、なんかうちの実家もこう新車で車とか買ってた時あるんですけど、300万とかじゃないですか。まあ確かに400万とか、600万は僕だってこれ買ってカード止まりましたからね。クレジットカード、クレジットカード止まりました。止まった、停止停止させられた。佐々木さん、それはどうするつもりなんですか。それは持っとくんですか。確かに持っときますよ。あ、飾るんですか。でもこれ怖いんで正直。はいはい。で、ヒカル君ちの金庫に入れときたいと思ってます僕。どういうことなんですか。え、いやでもこれを持ってるっていうこの気持ちの面です。なるほどね。はい。万が一ね。万が一って何。まあ確かに何かあってね。強盗とかあります。あ、そうそう、だからヒカル君ちにの金庫に入れときたい。でも僕の家の方が強盗入られますよ多分。確かに。佐々木さんの家の方が強盗入られないですよ多分。それでもいいんですか。でもまあでも、まあ、でも盗まれてて僕のやつも一緒に盗まれるんで。そうそう、だからもう、まあ、あの痛み分けって言ったらいいんですよね。痛み分けっす。それかあの貸金庫の方預ければ、はい、もう確実。あ、確かにね。貸金庫はもうあれはもう突破できないんで、 100% なんで、はい、絶対防御なんで。うわ、50年破られてないし、ね、うん、そう。でもまあどっちにするかですね。貸金庫行きか、うん、でもやっぱ結構見たいんですよ僕たまに。まあまあそうですよね。あ、分かるわその気持ち。今 PSA 店のリール1枚も置いてないですか。いや1枚と2枚確か置いてると思います。全然置いてないな。ほとんどがもう金庫行きですね。貸し金庫行き。嬉しそうだな、それ本当に。綺麗だぞ。すごいっすよね。だってレートナーより高いわけですから。いや、そうっすよ。はい。だってこれ、ヒカル君が買い出した時300万ぐらいだったじゃないですか。いや、確かにね。一番最初が200切ってましたね。でしょ、で、なんか300万ぐらいの時に、うん、もうバカなんかなと思ったら、本当に。いや、でもそれは俺も思ってましたね。カードに300って何言ってんだって。なんか1回とかだったらさ、うん、動画で結構高いの意味わかんないとか買ったりするじゃないですか、はい、うん、何回も買うから。そうですね。あ、もう終わったわとこの人、うん、確かに。そん時に買っとけばね。でも佐々木さん、ちなみに言うと、はい、言ってないですけど900万の時もこれ買おうとしてましたよね。はい。めちゃくちゃ高いでしょ。そう、950ぐらい。その時はカードのクレジット通らない買ったんですよ多分僕。あ、はいはい、だから入江さんにちょっと1000万切れるカード持ってる。あ、現金で渡すから。現金で渡すからアプリが現金決済できないんですよ、はいはいはい、そうなんですよね。カード決済しか無理なんで、入江さんに1000万のカード貸してくれっつって。ただまあ結構できなかった。その時にできなくて、そうです。でちょっと数日したら600万ぐらいまで落ちたから、いや、よかったっすね。あれマジでよかった。あの買ってたら佐々木さん今多分どんな顔してたんだ。マジでよかった。でもこれめっちゃ綺麗だぞ本当に。でも正直で、ね、結構賭けっすよねやっぱネットで買うの。賭け、マジそう、うん、俺だけで買ったこと多分 BA は1枚かな、オークションの時買ったんから。ああ確かに、うん、それがないんで。でもだ店舗で買おうと思ってもさ、うん、だ行くとしたらヒカル君と一緒に行くじゃん、はい、だからもう買えないのよ。あ、買うじゃん。まあまあね。もがれてる。僕買っていいですかって言えないじゃん。まあまあね。店舗のリーリーはもうヒカル君のだから。リーリーがどんどん集まっていきますね。確かに。いやー、おもろ。でもやっぱヒカルチャンネルのメンバーにはやっぱ一人一枚ぐらい持った方がいいんじゃないですか。一リーリー。各々自腹で買った方が。なるほどね。うん。一人一リーリー。それはそうでしょ。まあでも俺は俺で別のカードを買ってるんで。か、もうリーリーのタトゥー入れるかどうか。確かにな。リリー刻む、うん、刻むんだからだ。え、ロケバス買ったカード今あるの、ここに。あ、ありますよ。ちょっと持ってきてよ。開けちゃったんですけど、これはね、俺らのポケカーのハマり方やばいですからね。やばい。多分これ入江さんもなんかリリー僕が攻めたって2枚買ってるんですよ頑張りで、うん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 、だから多分全部合わせたら結構な枚数になりますよ。佐々木さん開けちゃってください。俺やるんだよ。全然いいっすよ、見ちゃって。俺もう見ちゃってるんで。ちなみにこのカードも僕が決済してます、これ、はい、あ、そうです。すごいな。はい、2人して何してるんですか。あの、今までにないぐらい仕事終わったと電話してましたからね。だから俺夜佐々木さんから電話来ましたから、急に。今、いいね、今いくらだよ、どうする、買う、どうする、どうするみたいな。で俺が、いいじゃん、佐々木さん買っちゃいますよとか言って。やったりましょうよみたいな。まあロケモトのカード、じゃあちょっと代わりに、はい、いきます。はい、まあ、これもな、はい、これです。おー、来た、サナ、XY のかなり古いですからね。古い、このサナは高い。120超えてますからね。超えてますね、今。これいくら買ったの。120万で買ったのか。そうっす。で、僕1枚、もう1枚家にあって、サナ2枚持ってるんですよ。で、それも多分120ぐらいで買ってて。うわすごいな。サナ好きなんで、デザインも好きだし、これでもサウトナーク先生なんですよ、書いてるのは。らしいな。そう、サナも。え、ちなみにちょっとチェックして。あ、もちろんです、お願いします。これ最大のチェック大事なんでね、うん、できないですよ。そんな鑑定士みたいな能力持ってないでしょ。
ど素人のチェックめちゃくちゃ綺麗これめちゃくちゃ綺麗です。やばいなこの並び。これはね、これ2個で800万。800万です。800万ね、はい、やばっ。でも上がればもうちょっときますからね。いや確かに、まあまあでもこれはちょっとやっぱね売りづらいよね。もしリーリーが1000万超えてどうします佐々木さん。うわ1000万か。1000万超えたら、でも1000万超えたとかだったらちょっともっと得かもしれないですね。あ、まあ、おーマジか、はい。まあ、確か1000万超えたらだってもう上見えないですからね。なんかもう限界なさそうな感じですもんね。え、てかでもすげえ可愛いな。いやそうそう、テロリーさんなくなります。うん確かに、だって600万持ってたところでじゃないですか。いやそうっすね、そうそうそう、使わないじゃないですか。別になんか600万持ってても、うん、なんか今すぐは使わないんで。そうなんですよ、うんうん、で俺が集める理由分かったでしょ。うん、なんか、ね、まあ、ヒカル君の見てて、はい、あすげえ可愛いカードだなと思ってたんですよ、うん、自分のんだったらすげえ可愛い。いや集めたくなる気持ちは分かるんですね。これ何枚も持ってるってマジで変態なんだよ。いややばい、10枚以上持ってるじゃないですか。やばいな、やばいっすよ。20枚以上ある。やばいな、そう考えたらこれはやばいな。同じカード20枚以上持ってるんですよ。でも結構やっぱり僕安い時に買ったんで、うん、確かにな、確かに。だから全部でリーリーに多分1億5000ぐらい使ってるんですよ、うん、はいはいはい。リーリーだけ多分3億以上あります。うわ、まあ、現時点のだから実は倍とかなってます。僕が買った頃と比べたら確かにな。やばっ。それ以外にもだってエクバもいるし。エクバもおるな。エクバも4枚、うん、うわエクバ欲しい。次最初エクバいくんすか。エクバはレベチっすから、うん、いやだってあれ今いくらっすか。あれもう3000近い。まあ2800とかじゃない。最初もう家建てれますよ。でもエクバはまあまあもうお金足りないんですよ、はい、ないんで、うんうん、けどこれがもう買った後僕エクバ調べてます。え次エクバね。早いって。でも買えないから。まあまあまあ、うん、エクバはちょっと1個違いますから、ね、これはなんか頑張れば買えたんですよ。はいはいはい。本当にあの秘密のお金とか使えば。秘密のお金、もう借りたんですかどっかから。借りてないですけど、はいはい、あ貯めてた、はい、手を出しちゃいけないお金とか手を、まあまあまあ、貯めてたね。まああの秘密のお金使って買ったんですよ。うわついにですね来ましたね、はい。でもぶっちゃけ怖いっすよね、こうやって宅急便で届くの。だって600万っすよ。確かにね、何があるか分かんない。運んでる人は600万なんて思ってないよ。いや思ってない、はい。でもこう来るのはちょっと怖いっすよね、まあ、だってフェラーリとかもさ、やっぱりフェラーリ持ってる人たちで仲良くなるじゃないですか、うん、はいはいはい。だからもうこれリーリー持ってる人とないと持ってない人の差はすごいよ、持ってる人。いやいや持ってない人の差はリーリーじゃなくても、だってもう俺だけ差だけ240万。いやでもそういうのじゃないの、だからあもうリーリーって、うん、リーリー持ってる回っていうのがあるんで。リーリーの回、じゃあピッピーの買おうかな。え一匹とか全力とか。いや違う違う、ガンバリーリエなんだよやっぱ。ガンバリーリエから解放されてる。そう、まあ、600万ぐらいしかないからね世界に、うん、確かに。そのうちの1枚僕持ってます。600分の1、うん、まあということです今回は。はい。もういいですか。はい、いいです。まあ今回はちょっとあのみんなにも見てもらいたいという、はい、まあ、視聴者の方にも、まあ、このメンバーにも、はい、僕が解放した姿を見せたいなという動画でした。挽回、はい、本当に大事にするんで、はいはい。まあ、気づいたら2枚目買ってるかもしれないってことですね。まあその時は報告します。ありがとうございました。